日本北海道札幌市北区新川、新川西新川は北海道札幌市北区にある地名、同名の河川の右岸に沿って大上に広がる。1887年に完成した新川運河とバラと街道が交差する地点にできた集落は川の名前を取って新川部落と呼ばれた。その後、新川の指す地域は次第に運河沿いへと広がっていき、やがて、 バラト街道を境に、南東の新川上と北西の新川下へと分かれた。1955年に一帯が札幌市に編入されると、新川上地区は北上西町目式の市街区域に組み込まれ、地名は消滅。一方、新川下地区のうち運河中流域は隣接する、新琴ににって、新川上町目と成立分された。運河下流域は、 旧来の地盤のままだが、北海道道128号、札幌北広島環状線より、北西の宅地下地域は、新川西として整理されている。AB 札幌市、人口統計。札幌市、2017年3月20日閲覧。AB 総務省、総合通信基盤局電気通信事業部電気、通信技術システム化番号企画室、市外局番の一覧。 総務省、P1、2016年5月4日閲覧、ABC、第2章札幌の町名帰宅、札幌地名校、ありがとうございます。